じゃあね、こちらね、ソロツアーの焚き火台をまず組み立てます。よし。かわいい。ん？そうやろ。こじゃれとるやん。こじゃれてる。なんかの三角の風貌。これちっちゃい風貌、なんとなくないよりあった方がいいから的な。そんなのあるよ。だいぶ昔よこれ。あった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 。だいぶ前よこれ。もう去年も使っとったよこの風貌。もう売ってないっていうか、ヤフオクで買ったやつやもんでさ、個人の人が作っとるやつだからないんだよ今は。ちょっとこれ火が強いかもしれんな、下が。
上の木いらんぐらいだな。上がそんなに焼けそう。珍しい。鳥があれなんかね、でかいんかな。普通にはでかいよね。うん、でもなやっぱ。1900円。違う違う。あれ1900は重さや。ああ、そうか。1100いくら。いじゃあそうでもない。やでもあれやって大きいって。うん。上につきそうやね。そもそも。はい、そろそろですね、鶏の丸焼き焼けたと思いますので、開けてみたいと思います。はい。じゃーん。ソロツアーの焚き火台ですね。焚き火台でも十分に大丈夫で、鶏の丸焼きを焼くことができました。ね、美味しそうやね。じゃあ、これ、夜食べたいと思います。はい、こんな感じです。じゃあね、今回は、ソロツアーの焚き火台 M ですね。サイズ M で、ダッチオーブンを使って、鶏のロースチキンを焼きました。ということで、ご視聴ありがとうございました。